制限時間15分です。今日はちょっと真面目にやりますか。真面目に真面目にやりますか。うん、美味しいの作ってください。でもいや、それはマシュマロ。マシュマロ、マシュマロ、じゃないですよ。まだ始めてないですよ。ただのマシュマロが美味しくて食べたわけですよ。味噌汁に入れるわけじゃないのね。よかったよかった。じゃあそう、はい、今日は、はい、やっぱり収録の日だから、はい、今までずっと十分暴れたんじゃないですか。暴れましたね。それで今日は特に分かったんですね。もっと暴れます。もっといくぞ。はい、はい、どうなるんでしょう。まずは、はい、はい、さあ器具も選ばなきゃですから、アシスタントにね、あ、こっちでいきますか。こっちでいきます。ほうほう。そして、はい、これ実は白味噌でいきます今日は。うん、白味噌。うん、もともとは白味噌ですよ。うんうん。で毎回毎回これに行きたいんだけど、はい、これにちょっと真面目に行ってみます。今日はちゃんとソースだけは。はい、はい、はい。そして、はい、あの基本的にこういうあの味噌とかそういうのみんなソースって一緒くたに行くんで、あの気をつけてくださいね。ソースはあのソースじゃないものですから。それで、今日は大根。おお、大根いいですね。そしてこれネギ。それわかる？何か。ダメダメ。わからなかったのかな。オクラです、オクラ。長ネギ。それ長ネギじゃない、オクラです。オクラ、それは長ネギ。知ってる、知ってる。長ネギこれですよ、これ知ってる。長くないもん、それ。そしてこれはそれなんですか。はんぺん。おお。ゆのさんって大体すっごい匂いかけますよね、どんな食べ物でもね。はい、わかめ。わかめ。あ、そして今日はもっと、はい、うん、いい感じになりたいから、いい、はいはい、カツオ節。カツオ節、はい、はい、それでそこで豆腐。お豆腐ね、うん、はい、いいですね。はい、これで、はい、それで OK。 はい、なめこはいらねえですか。何、なめこ。ダメ、なめこ。チャミさん好きですか、なめこ。俺はなめるな。そうですね。ダジャレ今の。あ、はいはい、そうしたんですよ。もう何でもかんでも口にするから、あゆのさん。ちょっと生で食べるにはね、うん、味噌汁とかに入れないと。そうね、はい。さあこれでいきます。これでですか、調理器具も OK ですか。はい、それで何とかしてみます。はい、必要なものない、他は大丈夫。必要のは、うん、今日はこれと、そしてこれと、はい、チャミ、しっかりしてくださいよ。チャミがなんか疲れてるから、俺なんか真面目にやらないとダメだなって思って。まあね、さっき40回飛ばされてしまった手前ね。それで普段よりちょっと真面目にやってるんだけどね。かなり真剣だなって思いました、はい、私も。さあ、行きます、はい、さあ、いいですか、じゃあこれで。はい、いいです。いいかな。ファイトファイト。ヨーグルト、うん、いいヨーグルトだ。はい。さあ、いきます。はい、さあ、それでは材料と調理器具を選びましたので、本格的に料理入っていただきましょう。残り11分です。長ネギを、なんかいつになく真剣なまなざしですよね。そこまで必要ですかね、長ネギ。必要です。これあって、はい、今まで見たことない感じですよね。皆さんは今まで僕に騙されたよ。そして今はね、今までは仮の、はい、それで姿だったってことかしら、はい、これを全部、はい、今火つけた。まだお湯を、はい、お湯を入れてないじゃないですか。入れてないじゃないですか。信じてくださいよ。火ちょっと弱めにしましょうか。いやいやいや、焼けるんじゃないですかね。いやいやいや、これをやって、はい、後で全部説明するから。説明できますか、これ。できるよ。次がこれ。
お湯にあって、はい、本当に今日はちょっとうまいかも。じゃあ見せてください。大根を半分にやって、まだお湯とネギしか入れてないのに、うん、これは捨て、大丈夫。どこから出るんだろう、うまいかもっていう言葉が。これが、はい、はい、こういう風に、こういう風に。大丈夫、はい、気をつけてくださいよ。なんで、大丈夫ですよ、僕ユノシェフだから、信じてくださいよ。いらん、はい、はい、大胆ですね。そうっす。なんか味噌汁をおでんみたいにそれやって食べたらうまいですよ。あれ、おでんじゃないですよ先生。おでんじゃないんだけど、ちょっと最後までちょっとちゃんとこれをちょっとまず切ってくださいね。味噌汁はいらないですか。味噌汁は後で、もうちょっと時間が過ぎて。さあこれお願い。ガツオ節はこれお願い。何かが自分がやるんだよ。もうこれは最後に、大体最後に入れた方がいいです。信じてくださいよ。今日ちょっと本気出すからね。もう今本気出してるんですね、はい、本当に。はい、さあそれで鶏を全部やって、はい、まずは野菜系の全部それを入れてから、はいはい、その後でソースを作ろう。ねえ、アシスタント休憩中です。なんかこう、今日なんか 魂がスーッと抜けてるような。今日なんか寂しいな、一人でやるような感じでな。じゃあ先生、何しますか、僕は。これから、これから、そう、アシスタントにね、言ってあげてください。もう、これから卵できる力がないです。これから卵を、ちょっとこれ混ぜてくださいね。これで卵をくるくる混ぜる、うん、理由があるんだ。理由があると、はい、そっか、理由があるんだ。それでこれを全部なんですか、今水たっぷり入れたんですよ。いいよいいよ、もういいよ。さあ行きます。だから最後まで見てくださいって。はい、大胆ですね。そうっすよ、ユノシェフ。これで、はい、こういう風にやるんですよ、こういう風に。皆さん、チャンミさんにエールを送ってあげてください。もう遅いです。できました。さあ、回してくれました。これが魔法の、回してって言っちゃった。卵溶いてくれました。卵です、はい、入れますよ。ちゃんと味噌溶きました。え、まだ。あ、味噌溶かそうよ。味噌一緒に溶かしたいです。一緒に溶かしたい、はい、これをこういうに。嫌じゃないんだって、本当に真面目で作ってるから最後まで見てくださいんだって。今までの自分のイメージどんなかしら。なんかたびたびユノさん、なんとかかしらって言うんだけど。ほら、こういう風になったらこうみたいにこうなるんだ、うん、あー今認めたんでしょ。なるほどね、ユノシェフだから。ふわふわな卵になってる、はい、それで卵スープでそれ見せてほしかったな。白だし、白だしを入れるんです。理由が全部あるんだって、本当にうまい、超うまくてびっくりするかも。味噌汁は入れないですか。味噌汁入れたよ、残りの。これ全部入れたら味噌、白味噌、うん、なんでチャンミンが全部入れたらみんな静かにしていいんですか。さっき僕が全部入れたらえーってみんな言って、同じじゃないですか今。まあ、聞いてみたら確かにそうですね、はい、やっぱちょっとこう信頼度がね違うんでしょうね、ビギストの皆さんのね。こういうふうにこういうふうにやって、はい、ガツオ節はどこで入れるの。最後最後最後
なるほど。じゃないんだって。さあ時間がですね、4分50秒くらいになります。残り。どうですか。いい感じ。おいしい。おいしい、おいしい。なんでゆうのさん、それ下手なんだろう。いい？いい感じ。できました。ご飯食べたいな。それでこれを豆腐入れますか。豆腐入れるんですよ。はい。大胆ですね。そのまま。本当に。そのまま、うん。プリンみたいに最後にこう。プリンみたいに食べるんだ。はい、そうですよ。それで。味噌汁なのに。だって。うん。醤油もちょっと。醤油いるかな。醤油ちょっほんの少しだけ入れたら味が出るんですよ。ほら。今日はびっくり水ないですか。ない。びっくり水必要ないですから。すごいすごい吹いてきてますよ。はい、大丈夫、ブクブクですよ味噌汁。それでカツ節を入れる。さあ、こうなったらね。美味しいよ。もう今日はちょっとチャーミーさん飛びすぎちゃってね。あまりここに何か言う力も今気力がないんですけど。でも超うまいかも。前に比べればまあそうかな。おいいですか、うん、いい感じ。いい感じ、はあ、そうかな。さあ時間の方が残り3分ぐらいになります。じゃあこれから何します、はい、先生。これ人間が食べれるものだって。どうですかチャーミンさん。お味噌汁の味の範囲を超えました。どういうこと。お味噌汁の味の範囲を超えた味ってどういうお味噌汁なんだろう。ちょっとものすごくなんか怖いけど味見してみたい気がするけど。でも確かにどっかで、はい、うん、味見したことのあるそういう味なんですけど、はいはい、お味噌汁ではありません。これ、これ福岡県の、うん、福岡の方々に怒られますよ先生。はい、本当に本当に福岡の、はい、味噌ラーメンなので、はい、それでちょっとアイディアを。福岡の味噌ラーメン屋のさんたちに怒られますよ。いや、それさあまだ場所は言ったことないからね。火は消していいですか。いやいや、まだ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 来てるの。1分残ってる。はい、1分40秒ぐらいになりますよ、そろそろ残り、はい、ちゃんとね、お椀に綺麗に盛り付けていただいて。そうそう、盛り付けていきたいです。うん、そう。何ですか皆さん、それで何をしようとするのかな。これで、これだけこういうの。それ、その必要があるのかな。スープはそのこぼれてるかな。こぼれてない、大丈夫。こぼれてます。もうめっちゃこぼれてるじゃない、ゆうのさん。もう、チャンミンアシスタント呆れ顔ですよ、先生。はい、何これ、具は食べないお味噌汁。言ってんの。何ですか。言ってないですよ。そろそろこちらの方にね、はい、お味噌汁を。冗談はここまで。綺麗に盛り付けて持ってきてくださいね。そうですね、はい、さっきの一連の行動は意味があったのだろうか。無言で首を横に振ってますけど。さあ、あと15秒ぐらいですよ。ゆうのさん、自分の試食は後でいいんじゃないかな。7、6、5、4、3、最後ね、アシスタントが綺麗にお椀を
聞いて。オッケー。はい。これで決まりだ。さあ、ということで、味噌汁が、お味噌汁が出来上がりました。はい。じゃスプーンもね、添えてあげて。はい。いや、でも、ね、今の作った過程を見なければ、皆さんこれだけ出されたら意外と飲んじゃうかもしれませんよ。この感じ。前よりは全然いい。皆さんの中に残っている自分のイメージは全部捨ててください。さあねえ、なんかちょっとこう自慢げに柚乃さん徘徊してますけど、チャミさんアシスタントということで、最後のちょっとね、大胆にこぼした味噌汁を拭いていただいたりとかして、さすがのアシスタント。柚乃さん、うん、いいいいです、いいです、いいです、私は大丈夫です、いいです、いいです、はい、ね、うん、すごく美味しい、びっくりした。おこさあ、という自信作に今回お味噌汁になってるようなんですが、すごいな。ではですね、ここで試食をしていただく方、登場していただきたいと思います。東方神起ダンサーズのケイスケさん、どうぞ。あ、やっぱりさすが、ケイスケさんは違うわ。冒険家の格好で、はい、わざわざ登場していただきました、はい、ありがとうございます。この方はレオンです。はい、はい、さあ、ということで、見た目はまあまあいい感じじゃないですか。そうですね、いっぱい入ってますね。いっぱい具を入れちゃったんですよね。はい、本当にうまいから。じゃあちょっと圭介さん、はい、試食を一番最後に採点書いていただいて発表していただきますけど、先にね、試食の方していただきましょう。はい、いただきますといただきました。なんか笑顔になりましたよ。マシッソよ、マシッソよ。マシッソ呼びました。さあ、具沢山になってますけど、じゃあちょっとチャンミさんにもね、アシスタントにも味確認していただいて、どうですかチャンミさん。確かに、うん、味はいいんですけど、はい、もう何度も言えるんですけど、ええ、大味噌汁の味の範囲は超えてるんです。おいしい、おいしい、いけるけど、お味噌汁の味の範囲は超えてしまったというお味噌汁。おいしいよ、ね、びっくりするかも。はい、今まで見たことない味噌汁。じゃあ、意外とおいしかったということで、本当おいしい、本当にご飯が思い出しますよ、これこれだけ、ちょっとちょっとだけとか、あ、ご飯みたいな感じで。はい、そんなに目を大きく見開かなくてもいいのに、パッて今目がね、美味しい、自分の自信作品で、ね、自信作になりました。では味の採点を一番最後発表していただくとしまして、ここまでの過程ですよ、これがね、なかなかちょっと波紋を呼びましたから、審査員の皆さん、かなりちょっとね、点数がばらつきがあるんじゃないかなと思うんですけれども、皆さん点数の方、採点はできましたでしょうか。できました。はい、さあ、それではですね、一斉に採点ボードを見せていただきましょう。どうぞ。じゃん。6点、6点、5点、5点。はい、ということで22点かな。ですよね、ですよね。2ペア22点ですね。合計で40点以上出さなきゃいけないんですけれどもね、ちょっと、イノシエフ、ちょっと、お怒りモード、ちょっと、ちょっと怒った、なんだとっていう顔してますけど、本当にマジで作ったのに。ねえ、さあ、まあでもね、でも、大丈夫です、味が、はい、味が重要だからね。はい、はい、さあ、それでは、味の採点、今22点ですから、22点だったら、乗り越えたんですか。いや、満点出ても40に届かないんで、実はね、でも味重要だから、ほら、味重要だからね、
味の点数は味の点数でちょっと高かったらいいじゃないですか。はい、はい、じゃあそれでは味の点数も見せていただきましょう。どうぞ。数字の語呂合わせみたいになって、味噌シール4.6点でシールになってます。さあ4.6点、まあ美味しいってマシッソよって言っていただいた割には低かったね。やっぱそれは味噌汁の範囲を超えちゃったからですかね、きっとチャーミンさんが言ってるね。さあ味噌汁が同じじゃない、味噌ラーメンのソースと味噌汁のソース、味噌が入ったら同じじゃないですかね。違う。違うんですか。うん、違いますよ。美味しそうに食べるよね。本当に本当に美味しい。なんかもつ鍋の感じ。もつ鍋じゃ味噌汁じゃないじゃないですか。味噌もつ鍋の、はい、その味がするんだ。だから味噌汁じゃないじゃないそれ。じゃあでも味噌が入ってるんじゃないですか。さあ合計点見てみましょう、はい、こちらです。どうぞ。26.6 点ということで、はい、まあ、あの採点していただきましたね、ケイス君ありがとうございました。はい、さあそして、先ほどね、採点ボードに点数書いていただいた皆さんありがとうございました。ちょっとあのシェフちょっと納得いかない表情ではありますけれども、妥当な点数だと思います。はい、私から、その言葉をね送らせていただいて、あの睨まれてますけど大丈夫ですからね、皆さんね大丈夫ですよ。はい、協力していただきたい4人の皆さんにはですね、はい、サンキューステッカーを差し上げたいと思いますので、はい、ご協力ありがとうございました。ありがとうございました。はい、はい、納得はできないんだけど、うん、はい、ありがとうございました。 ね、いいものが、まあ、見た目も良かったですからね、怒んないでユニさん、はい、はい、さあということで頑張って真面目モードで作ったというんですけれども、本当に真面目モードでしたかな。え、真面目モードだったんですかね。今までで考えれば真面目モードには入ってたような気が。それは秘密。さあということでお味噌汁残念ながら40点以上ならず、はい、コインゲットクリ…え、クリ…え、コイン…もう分からなくなっちゃった。コインゲットしました。イエー、オーイエー、してない、してないから。先生、コイン…落ち着いてください。コインゲットならずでした。裏でがっつり食べる魂胆ですかね。ユノさんは満足してましたからね、味にね、うまいうまいと言って、はい。さあということで、まあ、あのお味噌汁作っていただきましたけれども、はい、だいぶ見栄え的には良くなりました。うん、もっとすごい色だったんですよ前作った時は。はい、なので私的には頑張ったなというふうに思うんですけれども、皆さんとしてはねちょっと衝撃でしたよね。はい、あのこんな風に作る方もいるんだっていうのを覚えておいてください。世の中にはいろんな人がいますから、いいんですそれで。スタイルは自由でね、食べれれば。はい、そんな風にいつも考えさせれる4つ目のミッションだったんですが、残念ながらコインゲットならずでございます。